生徒が意見できるような環境を作って立ち上げていく。というか CSIA として積み上げてきたものがちゃんと形になってきたかなっていう気がします。こんにちは、 CSBA の中島志郎です。いつ来ても美しいカナディアンロッキーバンフレイクリーズスキー場から CSIA CCT コンダクターコーストレーニングの模様をバンフ在住のレベル4インストラクター中村美沙耶さんと森本健二さんのコメントを聞きながらご紹介したいと思います。レベル4コンダクターコース、2日目が終わりました。バンフに在住でレベル4のエグザミナーをされている美沙耶さんです。こんにちはこんにちは。今回のなんか何を一番伝えられたかったんですか？はやっぱコラボレーティブティーチングで生徒が意見できるような環境を作って、はい、ここが分かんないとかこれができないっていうのも言いやすい環境を作りながらも、メソッド、うちの教え方を使って、ティーチングをしていくっていう。そういうのやっぱあったんですね。そうです、そうです。だから今回僕もすごい話しやすかった。そうですよね。なるほど。あとは、やっぱレベル2、レベル3のスタンダードを、大きい国なんで、カナダ。やっぱこれを揃えるために、はい、レベル2のスタンダード、スキーオフはこんな感じ、レベル3はこんな感じっていうのを一応、ティーチングもカバーしようっていう話がありました。なるほど。はい、だから僕がレベル2とかやるときにも、はい、そういう感じを入れて、そうですね。そうです、そうです。そうです、そうです、そうです。わかりました。はい。バンフの森本健二さんです。どうもこんにちは、はい。バンフにはレベル4が健二さんと美沙耶さんとそれから優作さんです、ね、あとアイさん、アイさん、はい、アイさんがいます、はい。今回一緒に滑らせていただきました。良かったですよね。良かったです、はい。どんな、なんか何か得たっていうのありますよ。何か得た、何か得た、はい、っていうか CSIA が、はい、そのグループ SIA としてすごくその、はい、過去何年間かにこういろいろ積み上げてきたものがだいぶちゃんと形になってきたかなっていう気がしますね。そうですね、うん、はい、時々連絡させていただくんで、はい、シェアさせていただいて、はい、はい、僕も頑張りたいと思います。はい、はい、どうもありがとうございます。ありがとうございました、はい。今日はですね、2日目が終わりました。レイクルイズはこんな感じでしっかり雪がついてきましたね、はい。2023年のスキーシーズンが、始まりましたので、これからもいろいろな動画を投稿していきたいと思いますので、ぜひ、ご覧ください。今回は CSIA の、レベル4のシーズン前に行う、コンダクターコースに来ている様子を、ご紹介しました。はい、それでは次回お楽しみに。さよなら。